この電車は光号岡山行きです。途中の停車駅は京都、新大阪です。新大阪を出ますと終点岡山までの各駅に停まります。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようにご協力をお願いいたします。Ladies and gentlemen, welcome to the Shinkansen. This is the Hikari Super Express bound for Okayama. We will be stopping at Kyoto and Shin Osaka. After leaving Shin Osaka, we will be stopping at all stations before arriving at Okayama Terminal. While in the car, we ask that you switch your mobile phones to silent mode. Thank you. お待たせいたしました。光477号岡山行きです。電車駅と到着時刻ご案内いたします。次の電車駅京都には17時47分、新大阪18時3分、新神戸18時18分、西明石18時28分、姫路18時42分、相生18時54分、終点岡山には19時20分の到着です。高電車の10席、前より1号車から5号車までが10席です。10席は全席2円です。こだま失礼しました。光477号岡山行きです。お客様にお願いいたします。駅および車内の検査の服が禁止されております。持ち主のわからないお荷物ございますが、参照にお気をつけください。また、座席のテープをご利用のお客様にお願いいたします。前の席の陸路席よりテープ製の板、このように手もたれが当たる場合がございます。ノートマスクなど高さのものをテープする場合は十分にご注意ください。次の電車駅は京都です。お出口は右側で14番線の到着です。
だいま東海道新幹線開業50周年キャンペーンとしてタンザニア産最高グレードのキリマンジャロ 100% のコーヒーを販売しております。またサンドイッチとコーヒーのお得なセットや時代の先端を行く雑誌ウェッジも販売しております。なおこの列車のワゴン販売は途中新大阪まで行います。どうぞお声をおかけください。
をご利用くださいましてありがとうございました。京都を出ますと次は新大阪に停まります。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Kyoto. Passengers going to the Tokaido, Sun-in, Kosei, Nara, and Kintetsu lines, please change trains here at Kyoto. Thank you. まもなく京都に到着。お出口は右側で14番線の到着です。京都を出ますと次は新大阪に停まります。京都に到着です。お出口は右側で14番線の到着です。乗り換えのご案内いたします。東海道線下り方面新快速の姫路行きは17時59分に5番上り方面新快速の戸田行きは18時1分に2番高速線大見松行きは17時57分に3番奈良線新快速の奈良行きは18時6分に8番山陰線上大岡行きは18時ちょうどに33番線が走ります。京都に到着です。お出口は右側で14番線の到着です。京都に到着です。
87号岡山行きです。終点岡山まで各駅に停まります。次の電車駅は新大阪で18時3分の到着です。21番線の到着でお出口は右側です。高電車の自由席前より1号車から5号車までが自由席です。自由席は全席禁煙です。次の電車駅は新大阪です。
ご案内いたします。この放送をもちましてワゴン販売を終了させていただきます。ご利用ありがとうございました。
will soon make a brief stop at Shin Osaka. Passengers going to the Tokaido and subway lines, please change trains here at Shin Osaka. Thank you. まもなく新大阪に到着です。お出口は右側で21番線の到着です。どうぞお忘れ物、ご在宅券をお支度ください。乗り換えのご案内いたします。この先、新神戸、岡山、広島、新山口、小倉に止まります。のぞみ45号博多行きは18時9分に22番線。この先、山陽新幹線で博多から九州新幹線に入ります。さくら571号鹿児島中央行きは21番線から入ります。以前を降りましたホーム21番線、22番線側でお待ちください。この電車は新大阪を出ますと、この先、新神戸、西明石、姫路、相生、終点岡山の順に止まります。新大阪を出ますと、次の電車駅は新神戸です。関西空港行きの特急はるか37号関西空港行きは18時15分に12番線から入ります。まもなく新大阪に到着です。21番線の到着、お出口は右側です。